クエストにする？ああ、どうもこんにちは。あなたは感じませんか？ダーカーの気配。今日は特に強い感じですよ。でも、あまり数は見当たらない。おかしいな。おかしいな。ここからはこんなにも濃い気配を感じるのにな。もっと奥かな、それとも下かな、どこかの内側に入り込んでる。まあいいか、気配のするもの全部殺してしまえばいいんだし。よかったらあなたも一緒にどうですか？ダーカーの応札って楽しいですよ。そういえば、あなたは彼女と面識があったんですよね。彼女、いつも元気で明るくて、僕のことを励ましたり叱ったりしてくれて。いや、違うかな。いつも叱られてばっかりだった。そう、怒られてばっかりいたはず。彼女の声、彼女の顔、懐かしいな。どうしてもう会えないんだろう。あいつらのせいだったな。以前は指導したがりの先輩方と行動を共にしていたんですけどね、彼らは僕が単独で出撃して戦果を上げるようになってからは何も言ってこなくなりました。それどころかついていけないとどんどん離れていきましたよ。本当、勝手な人たちです。ダーカーを殺し尽くすのが僕たちアークスの使命だって先輩たちが教えてくれたのに。僕を心配してくれるんですか？心配は無用ですよ。僕はダーカーを全て殺し尽くすまで死にません。
ダーカーがアークソシップに攻め入ってきたりしなければ。後方支援だったはずの彼女のもとに現れたりしなければ。いや、そうじゃない。その前に僕が全てのダーカーを殺し尽くしていればこんなことにはならなかったんだ。どうしたんです？行きましょう。この先ダーカーの気配を感じますよ。早く全部殺さないと。大したものだ。素晴らしい。あいつらを滋賀にもかけないとはね。おや、君はあの場所にいた。ここに来たのもシオンの差し金かい？彼女が何を考えているのかは僕にもわからないけど、もう遅いよ。まあいいか。今用があるのは君じゃなくてそっちの少年だからね。何ですか、あなたは。僕には悠長に話している暇なんてないんです。僕はもっとダーカーを殺し尽くさないといけないんだから。いや、素晴らしい。まっことアークスの鏡のような行動原理じゃないか。ダーカーが邪魔なのは僕も同じだから、そのための手助けをさせてもらいたいという申し出だよ。君の力は素晴らしいが、それはあくまで一個人の才能としてのものに過ぎない。さらなる力の増強、そう、例えば六芒金鉱を超えるほどの力、欲しくはないかい？君の殺したいもの全てを殺し尽くせるような力を。全てを殺し尽くせるほどの力。迷っているのを待つほど僕は暇な人でもないんだ。君に声をかけたのもたまたま。即断できないようなら僕は行かせてもらうよ。待ってください。勝手に迷ってるなんて判断されては困ります。心配は無用ですよ。だって強くなることがアークスの本分なんでしょ。強くなる、誰よりも強くなって彼女の死に報いる、そう決めたんです。彼女が許してくれるぐらい強くなって、強くなって、きっとその先で彼女は笑ってくれるはずだから。
そう睨まないでほしいな。これは彼の決断なんだぞ。そういう重大な決断を尊重してあげるのが人の言う友というものじゃないのかな。それではね。ついに来たようだ。あ、ごめん、驚かせちゃって。最近のあなた深刻そうな顔をしてたから気になって。そちらの人は誰？いけない人だった？彼女が私を認識できることは問題ない。彼女はルーサーとは違う。あなたと同じように彼女も私との縁を持つ存在。私が見えるのも当然だ。なんだろう、あなたのこと知らないはずなのにすごく懐かしい感じがする。今はまだ考えなくていい。時期が来ればおのずと導かれる。そうなの？でもきっとあなたがそう言うのならそうなんだよね。あ、また私を信じてくれるか？まだ私を信じてくれるか？うん、信じるよ。あなたが信じている人だもんね。あなたに感謝を。あの時あの場所で彼女を救い出したからこそ今がある。そしてその行為は時を経て未来をつなぐ鍵となる。あとはかの創世記のみ。だがそれよりも、そんなことよりも感謝する。彼女を助けてくれたこと。ここにいるような、いないような、とっても不思議な人。でもあったかい感じだった。あなたに初めて会った時みたい。きっとあなたは今大変なことをしてて、これからも大変なんだと思う。でも忘れないでね。私はあなたを信じているし、どんなことがあっても一緒にいるから。よっ先輩、よく会うね。お互い働き者ってことかな。ヒューマン、ニューマン、キャストにリューマンと数は揃ってるし、他の人にも出会えそうなもんなのにさ。
けど俺は先輩ばっかに会う。偶然よりは運命と言った方がロマンチックかな。まあアークスの歴史を紐解くと偶然じゃ片付かないことは結構多いみたいだけどな。リューマンの成り立ちもそう。どのくらい昔の話かは知らないけど、ある時不意に空間の裂け目から生態的な遺留物が現れたんだと。俺は記録で読んだに過ぎないが、とてもその時代のものとは思えない代物だったらしい。竜の皮膚のような、それでいてダーカーのもののような遺留物、それを参考に実験を行っていって、その完成形が俺たち。そしてこれはここだけの話。その遺留物、この前の暴走竜の体組織に酷似してるんだとさ。まったくおかしな偶然があったもんだよな。まそのおかげで俺は生まれたわけだから別に構わないけど、みたいだね。そういやあなた、この武器種知ってるかな。これは刀。かの三英雄の筆頭レギアスが最も得意とする特殊武装だよ。レギアスがようやく後進にその技術を伝える気になってくれたみたいでさ、いわばレギアス直伝かな。そう言われるような腕前でもないけどね、私は。よし、それじゃあ特別にお姉さんが刀の特性をご教授してあげちゃおう。武器種としての特性は、そうだな、とにかくタイミングが重要な武器かな。呼吸を整え一気に抜刀、呼吸を合わせて5の線を取る、そんな感じ。レンギアスが技術伝えないわけだよ、すっごく神経を使うからね。呼吸が合わず心が乱れると刀自身も生蔵になる。何よりも経験が必要な武器だよ。でもその分型にはまった時の攻撃力なんかはたまらない。まあ一度は触ってみ。そこね、行き交うアークスの君、俺の名はヒューイ、六房銀行の六をやっている。ん？ん？なぜだ、君とは会ったことあるようなないような、そんな違和感を覚える。あったっけ。まあ細かいことは気にしない。それよりも人助けだ人助け、何か困っていることはないか。六房銀行になっても俺には人助けぐらいしかできないし、他にやることもないしな。六房銀行といってもそんなもんだ。結局やれることは人一人のもの、両手に余ることは何もできない。し
の強さで六芒金鉱に選ばれるのは生存率が高いかどうかを見てるわけだ。士気向上の旗印というわけだ。うん、うん、困っているフォトンを感じた。それでは俺は行く。また会おう。叫ばなくてもいいんだよ、エラ君。まあ、見ての通り、今回の私の案内役はエラ君というわけだ。この場の、なんというか、凄さを教えてもらっている。そう、ここはすごい場だ。私が生まれた場でもある。ん？ルラ君もここで生まれたのかい？そう、私はここで神様に生み出された最も新しき魂。道理で少しだけ失恋の気配を感じた。気のせいだよ。しかしレラ君、そうなると君は生まれた時からその姿なのかい？もちろん。とはいえ私は特別だと神父様はおっしゃっていた。体は星より賜るもの、魂は己で磨き上げるもの。私たちの神話は伝える。だけどダーカンに魂を食われた者は戻ってこない。魂なくして体はなし。神様はおっしゃっていた。故にアークスには感謝せねばならないと。神父様か。そういえば私はまだ一度も会えていないんだな。思えば奥まで来たもんだ。ということでやってきました、流祭団パティちゃんですよ。最後の挨拶とその前のセリフに何の関連性もないんだけど。あ、どうも、ティアです。場所の案内と私の案内、一緒にやれて一石二鳥でしょう。いやー、しかし竜族の聖地って言われていた竜祭壇か。まさか入れるなんて思わなかったよ。そうだね、ダーカーの影響を受けた竜族への対応という目的はあるにせよ、こっちを信頼してくれてるみたい。これあなたのおかげなんだよ。竜族の信頼を勝ち取ってくれたのはお世辞でも何でもなくあなた。老竜族が認めてくれたから、あなたやあなたが所属するアークスの私たちをこの場に招いてくれてる。その功績は胸を張っていいと思う。あ、失礼だよね。竜族とのわだかまりを解いてくれた、いわゆる一つの英雄なのにさ。といっても油断は禁物。竜族だって一枚岩じゃないんだって、さっき会った女の人が言ってたよ。まだまだアークスに対して敵外心を持つ竜族もいるから気をつけて進むんだぞって。
私たちとしては、その後小一時間は続いた竜族うんちくに心が折れそうになったけどね。やっと見つけた。あなた精力的に活動しすぎ。探す方の身にもなってよね。違う、こんなこと言うために走り回っていたんじゃない。どうしても一緒に来てほしいところがあるの。集合場所はここ、竜祭壇。詳しい話は当日するからよろしく。さて次はあっちか。はあ、もう人使いが荒い。あ、本当にお願いね。悪いようにはしないから。来たわね。それじゃあ行きましょう。こっちよ。どこに行くのか、誰がいるのか。いい、人づてに聞くより見た方が早いわ。時間もあんまりないし急ぐわよ。ダーカーが多いわね。あいつの存在に反応して現れたのかな。だとしたら竜族にはとんだ迷惑ね。完全にとばっちりじゃない。いや、だから先にいろいろ交渉させられたのか。こういった襲撃を予見しててなお行動に移るって、やっぱりあいつたち悪いわね。どうしたの？これから会うやつはどんなやつかって？見ればわかるわよって。そういう回答じゃないわよね、欲しいのは。そうね、見た目はガキよ、ちびっこいやつ。すっごく生意気な、万人のイラッとする要素を詰め込んだ高飛車の塊。偉そうにふんぞり返ってるくせに自分では何もしようとしないの。そのくせ注文だけはやたらと多い。ああ、なんか話してるだけでイライラしてきた。雑談は一旦ここまで、先を急ぎましょう。休憩しましょうか。時間はないにはないんだけど、少しは向こうもじらしてやらないと。いっつも顎で使われてばかりじゃストレスたまるだけだからね。ん？なんでそんなやつの言うことに従ってるのかって。利害が一致してるからかな。
ほとんど強制だったんだけど。それに恩もあるしね、マリアにもあいつにも。そうじゃなきゃやってらんないわよ。こっちの都合をお構いなしで頭の中に話しかけてきたりするし。だからあなたがあいつに会う前に徹底的に株を下げておいてやるんだ。あいつが姿に見合わないほどの偉そうなこと言っても半笑いで受け流されちゃうぐらいにね。シャオ、待ち人が来たようだ。ありがとう、カミツ。こんな場まで用意してもらって。気にする必要はない。恩には恩、それが竜の礼に。では、またいずれ。うん、同胞を待っていてほしい。さて、お疲れ様サラ。ちなみに道中の発言、僕には全部筒抜けだからね。知ってる。全部聞こえるように喋ってた。ほんと、君はいい性格に育ったよね。それはどうも。規範となる方々に囲まれてたからかしら。とこのままサラと問答していると、僕の株がさらに下がっちゃうね。ああ。その後の言葉を続けたら一生軽蔑してやるわよ。なんだよ、こういうこと言うのが人間っぽい振る舞いだって僕に教えたのは君じゃないか。そんなことより早く説明。そんなに時間ないんでしょ。はいはい、まったくうちの演者はいちいちうるさくてかなわないね。それじゃ改めて。はじめまして、僕はシャオ。シオンがいつも世話になってるね。僕はそうだな、わかりやすく言えばシオンの弟みたいなものだよ。そして彼女の解放を目的としている。わざわざ呼び出してごめんなさい。ルーサーに気づかれずに君に会うにはこれしかなかったんだ。カミツにも無理を言ったし、竜族にも迷惑をかけちゃったけど、ようやく会えた。シオンが見初めたあなたに。気づいているかもしれないけど、今のあのアークスの形はまずい。ルーサーの傀儡に等しい状態だ。それでもギリギリ組織の形を保っていられるのはシオンのことをルーサーが理解できていないから。彼女が人間の言葉を使わないのは自分をルーサーに理解させないためさ。そのせいで君たちにも伝わりにくい表現になってしまっている。それについては僕からも謝る。でも気づいているかな、彼女の言葉に少しずつ意味が通ってきてしまっていることに。人間に寄ってきているということに。
それはルーサーの理解が深まってしまうということでもある。あまり時間の猶予はないんだ。だから僕は動くし、サラも動かす。あなたも動いてほしい。アークスという組織を正しい状態に戻すために。嘘みたいって思うでしょ。実際私もそう思うし、関係ないって言いたいんだけど、こいつは気に食わないし偉そうだし、思わせぶりでムカつくことが多いけど、今の話だけは本当よ。サラ知ってる？僕の精神は君との対話で成長したものだから、君は自分自身に石を投げてるんだよ。私、あんたを傷つけるためなら自分が傷つくのも厭わないの。見上げた自己犠牲精神だね。よし、今度から君の睡眠中に頭の中で子守歌を歌ってあげよう。私コアに入れるのよ。そんなことしてきたら、あんたを子守歌よろしく永眠させてやるわ。ダメだね、また話がそれちゃったよ。信憑性もどんどん薄れていっちゃう。誰のせいよ。少なくともあなたの責任でないことは確かだね。いきなりこんなこと言われてもなかなか信用できないと思う。だから一つ証拠を示させてほしい。僕たちになら結末を変えられるという証拠を。これでよし。あとはナベリウスの奥地にある遺跡の指定ポイントに行くだけ。他のダークファルスが復活した時、復活したあの日あの時の結末をバレないように少しだけ変える。前日にサラやマリアに会っただろう。あそこが目標とする場所だ。大丈夫、時間合わせは僕がやる。あなたが今まで自然にやってきたことを今度は意識的に行うだけの話だよ。そこであなたは一つの歴史改変を行う。傍から見ればちっぽけだけど、大きな一歩になる改変だ。シャオ、そろそろ時間。うん、分かったよサラ。それじゃ僕が喋れるのはここまで。信じる信じないは君に任せるよ。でも信じてる。僕は君を信じてる。私のことをそんなジロジロと見て、何かおかしなとこでもある？あ、うん、まあちょっと気分転換というか、いわゆるところを変えたけど、やっぱ変よねこんなの。ごめんごめん、次会う時までに直しておくから。そんなことないって、それ本気で言ってる？気づいてくれてありがとう。誰かに気づいてもらえないとおしゃれする甲斐もないからね。違う、おしゃれじゃない、気分転換。そう、気分転換だった。それじゃあ。